湧いてきたぜ。一気に行ってずっと強かったイメージに対する、ネットの反応をお送りするよ。強い、シンプルな暴力装置。ラーメン屋燃やしてた頃が一番楽しそう。割とデバ膨らう。なんかこう負けが少なくて安定してるなって感じの強さしてる。オルテカのデモンズに負けたところがかえって印象的。客演でいると安心するタイプの強さ。あの弟と妹のお兄ちゃんで長男だからな。強い。あと単純に、常時バイス連れてて2対1で数多いのもちょっとずるいところある。バイスも単独で岐阜の足止めするくらいだし。戦闘で働く戦闘が得意なごく普通のお兄ちゃん。一気に2が安定して強いおかげで、他が転がされ役になった気がしなくもない。一気に2がダントツで強いのに、変身すると漏れなく同等の強さのバイスがついてくるからしわ寄せがいく。デザロワに参戦させてももちろん強い。大型バックルのビートはともかく、プロペラであんな頑張ってるのはすげえよ。ビートが大型バックルなのはその通りなんだけど、ビートアックスの能力ほぼ使わずドンキとして振り回してただけなのにやたら強かった気がする。弟弱すぎ。ヘルギフテリアンで検索すると、未だにヘルギフテリアンってなんだよが表示されるからな。長官がギフデモスになった時は強そうなのが出てきたなって思ったのに、普通にアルティメットリバイスにボコられててダメだった。なんなら長官は下手に変身しない方が無敵だったのがひどい。記憶消えた時の演技が上手すぎる。すいません思い出せなくて。手ごまかすように力なく笑うのも上手いし、それを受けてママさんが顔を背けてなくってベテランの本気を出してくる。あそこだけ完全に2時間ものの何秒映画。比喩とか抜きにそのくらいだと思うよ。時点で強いはずの銃がともやや開きがあるイメージ。オープニングでスーツ着て悪い顔してたのなんだったの。バイスに乗っ取られるのを示してたのかも。本編と全然違うけど、ムービーバトルロワイヤルの一気にの強さは笑うしかない。完全復活したリバイスが調子に乗ってる異星人二人をコテンパンにするの気持ちよすぎる。キーツの物語が進むにつれて、ソロでマグナムブーストとやり合ってた一気にヤバくねってなっていく。闇落ちしてた頃の大事がバイス単独と互角くらいなのはひでえと思った。強すぎた結果、後半は何かと下手な立ち回りして不在だったり遅刻だったりで持て余されてた感はあった。謎スーツ姿をバイト探し頑張るぜで消費するのは結構好き。スーツで家に来る人初めてだよってラーメン屋のおっちゃんも困惑してたけど、あの辺記憶なくなっててシリアスだから笑っていいのやら。スーツじゃなくて制服定期、かっこ学生時代に戦闘を放火した初期設定の名残のため。一気にといえば現場に自転車で来て安定した戦いをするし、バイスと一緒なら無敵って感じのパーソナリティだと思う。前半は感が鋭くて名探偵披露してたけど、後半は急にキャラ薄くなった。途中で思いっきり設定変わったのかなって思わなくもない。オープニングのスーツ男誰やねんってなったり、主人公の格の強さに配慮するのはいいんだが、その結果別方向で下手こいて株落とす立ち回りになるのはなんか本末転倒じゃねとなる。後半バトロワでも銃がとエビリテがサブライダーの中だと他より強くて、バイス付き一気には最強っていう丁寧なパワーバランスが書かれたから、劇場版のケインとの怠慢で君そんなにアクションできたのってなった。本編でもっとそれ見せてよ。マジで本編は最終的にリバイス、その他のうぞうむぞうどもって感じの強さだから、他のメンツはなすすべなく地面に転がされてリバイとバイスが圧倒する。これでこそリバイスだ。一気に本人は前世の人だから、たまにデリカシーないこと言っても不快感はさほどない。母親がね。薄いけど嫌なやつではないから、強すぎるから記憶なくして戦えなくした。序盤のデモンズ VS エビルはリバイスの中でもベストバウトなんですよ。欠点はゴージャスじゃないこと。小説家とスターオブザスターズオブザスターズと比較されるとまあ。戦闘が実家で、いつもシャツで現場には自転車で来るような庶民派だから、ゴージャスじゃないのむしろ納得しかなくて、しっかり見られてるなって思うよ。アホほど強いが問題解決に寄与するタイプの強さじゃないっていう。後の誠兄ちゃんみたいだ。強くしすぎたなら、相応の強敵を出すことでバランスとっても良かったのにね。なんかみんな戦闘力は隠したって感じに書かれる。ラスボス倒した後の記憶カウントダウン中に、
思春期博士のカウンセリングする羽目になったのほんとひどい。ジョージはジョージでダディの被害者だから。中間から最終までの強敵出てきて誰がちな時期も強いし、最終から最終回までのやることなくなって伸ばしがちな時期もめちゃくちゃ強い。とにかく強いんだけどアルティメットの能力がよくわからない。めちゃくちゃとにかく強い。磁力と全然使わなかった分身と、あとなんかそれとは無関係に素のスペックが暴力じみてる。もしかして初期構想だと、一気バイス周りは結構エグめのバックボーンやる気だったのかな、とか考える。リバイスは神堀内、杉原が現場判断で脚本を書き換える、事務所役者トラブルが起こる、サブライターとの連携不足、単純に後付けで追加されたライダーが多すぎ、などで木下が書いたものが毎週めちゃくちゃになってお出しされてたので、特撮初担当の脚本家が扱える代物ではなかった。ネットではリバイスが失敗作になったのは、木下ハンタが全ての原因って言ってる基地が多かったから、こういう意見の人がいるの初めて見た。木下も木下で1号ライダーは女性ライダーにしたいだの言ってたり、自分の過去の小説のキャラの名前を持ち込んだりしてる時点で脚本家も脚本家だろ。初担当だからもちろん木下にも負担でかかったけど、木下自身が原因の一つなのは変わらんぞ。上の人も言ってるが、会議で桜を1号にしたかったが即却下されたみたいなヘイト買いかねない発言をさらっとつぶやいた頃から、大丈夫かこの人みたいな空気になって話もぐだり始めたからな。これだけが問題じゃないが、アギレラ推しピーと一緒に趣味ねじ込んで作品歪めたのは間違いないよ。最初の会議で、女を1号にしたい発言したってのをやたら敵視してる徳オタがキモすぎる。最終的にはただの男主役無双の脚本で桜すらまともに書かれてないのに、頼れる兄ちゃん、カッコサブライダーがテイマイのガチ長なんて主人公として扱いづらそうだよね。デストリームとベイルはもっと出番多くてもよかったと思う。ゲンタの中の人の都合であんま出せなかったんちゃう。なんかバイスの有無で一気にの強さにばらつきがありすぎるんだよな。映画でバイスがいないからスペック半減とか言ってたけど、バイスって加算じゃなくて、乗算するタイプのユニットなんじゃねえか。これと同等、もしくはそれに近い実力ありそうなのは銃だとマーベラスライブかな。実はマーベラスライブエビルはスペックだとアルティメット級ではない。なんならエビリテの方が高いし、あっちは飛行能力も持ってる。マーベラスは二人で戦えるって利点はあるけど、基本武器や人と悪魔の分離の機能を除けば特殊能力なんてないし。マーベラスって、言っちゃえばめちゃくちゃ身体スペックの高いリバイスレックスゲノムだしね。スペックとか特殊能力抜きにしても一気にが強すぎるのもあるし。まあ、いわゆるキューバしのぎフォームやからな。最後にツーサイドライバーも修復されてるし、あくまで今回だけの臨時形態。バイスを桃太郎スポジにしてカゲロウとヒロミもっと出して、アギレラのドレスそのまま着て、オーバーデモンズヒロミに譲って、仮面ライダーベイル最後まで使って、どいつもこいつもライダーにするのやめればリバイスは名作だった。ヒロミはいらない。家族だけでよかった。デモンズもヒロミ自体もかっこよかったけど結局持て余したよなぁ。もったいない。ヒロミには悪いけど、かっこいいだけのライダーはメインキャラの邪魔なんよな。そのメインキャラも大して魅力的じゃなかったけどな。一気は強いだけでキャラ薄いし、大事は本編中ほとんど暴走する上に大したことないし、桜はギャラーするだけだしで。キャラが薄いわけじゃないけど、テイマイガラーってなるので抑えがちになる。確実に強いんだけど、アケミさん救出できずに大事と揉めたりとか記憶関連といいあんまついてないよな。メインキャラをちゃんと書くためにサブライダーを減らすべきって話やで。うまく調理すればいいキャラになれたろうにな。木下ハンタは二度と特撮に関わってこないでほしい。その家族も大して魅力的なキャラたちでもないけどな。なんだかんだジョージが一番好きだったな。ヒロミ主人公にして、ヒロミとジョージメインでやった方が面白かったんじゃねえの。それはもはや別作品だろ。ヒロミはまだいるわ。牛島家の方がよっぽどいらんのとアギレラとフリオの味方かも余計。減らしたところでメインキャラをちゃんとあの脚本家が書けるとも思えんがな。ヒロミ一旦退場して終盤まで出てこなかったけど、それでもあのざまなんでね。その頃脚本ほとんど無理だけどな。五十嵐家とは別に、
ヒロミとジョージメインのサイドストーリーやればいいだろ。前作のセイバーだってレントデザストのサイドストーリーやってたろ。サイドストーリーやる分には全然いいのよ。ただそっちを主役に据えるってなるともうそれは別作品だろと。確かに主役はダメだな。でも五十嵐家とは別にサイドストーリーはしてもよかったな。リバイスには良かったところもある。役者が全員うまい、デザインがいい、ライダーが結構いる、リミックスのアイデアが面白い、ギフテリアン初登場時の尖りっぷり、アギレラ様ドレス込みで可愛い、ゲノミクスの異様感、ギフスタンプのマガマガしい見た目、アルティメットバイスのサイバーと影感。役者の演技力アベレージで言えばシリーズ単位でも上位だと思う。